世の中には怖いものがあり、怖がる人もいる。だが、それ以前に怖くないものまで怖いと思ってしまう人が、この日本には確かにいた。それは日本に一人だけで、その一人の私生活の一部始終をご覧いただこう。怖い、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 怖いよ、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 怖い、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 怖いよ、怖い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 、助けて、助けて、怖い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 よ、怖い、怖いよ、怖いよ、怖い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 、何の音なんだよ、気持ち悪い。やめてくれ。怖いよ。怖い。怖い、怖い、怖い。終わった。怖いよ、怖い。寒気がする。怖い、怖い、怖い。何これ。怖い、怖い。怖いよ。なんだこれは怖い。タイムクラッシュ。怖い。怖いよ。助けて、助けて、助けて。怖いよ。怖い、怖い、怖い。怖い、怖い。何これ。どうすんのこれ。怖い。怖い、怖い、怖い。怖いよ。怖いよ。ああ、素材が怖いよ。これの素材が怖いよ。何これ。何これ。怖い。怖いよ。怖いよ。なんか出てきた。これだね、これだ、怖い。怖い。もう限界。もう限界だ。ああ。世の中にはホラー映画以上に怖い、このような何にでも見る男がいたという話です。